はい、どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。挑戦士カオスソリュージャーです。本日なんですが、儀式の使い手挑戦士がね、あのスキル修正によってめちゃくちゃ強化されたんですよ。めちゃくちゃでもないけど、まあそこそこ強化されたんですよ。で、まあ結構ね、安定感が、まあ、デッキの中で出せるようにある程度なってきたんで、まあ今日はねこのスキルを使っていこうかなと思います。はい、まあめちゃくちゃクソ事故って負ける試合が結構多かったんだけどさ、カオスソルジャーって、まあ、結構安定するようにはなりましたね、このスキルで。どういうスキルの変更があったかっていうのを今多分画面上に載せてるとは思うんですけども、左側のところに新変更後のスキル載せとくんですけど、あのね、かなり縛り緩くなりました。まずそもそもカオスソルジャー儀式モンスターか効果、テキストにカオスソルジャーモンスターと記されたモンスターが、4種類以上かつ6枚以上であればいいんですよ。これもともと6種類以上かつ9枚以上入れないといけなかったんで、めちゃくちゃきつかったんですよね。なんかデッキの中はもうパンパンになっちゃって、なんかもうデッキの枚数異常に多くなるみたいな事件があったんですけども、まあ、これが一応、4種類以上かつ6枚以上になったので、だいぶ減らせるというところと、あと、これ私このスキル何回も言ってきましたよね、この挑戦士の使い手のスキル。あのバトルフィール中に効果発動できないんだったら意味がないと。このメインフェーズ間からバトルフェーズの間にモンスターの効果一度しか発動できないって、もうギミック否定しちゃってるんで、まあ、エアップがスキルつくんじゃねえってめっちゃブチ切れてたじゃないですか。あれが一応なんかコナミ反省したんか知んないけど、一応ねメインフェーズの間だけ一度になりました。バトルフェル中は何回でも発動することができると。つまり挑戦士カオスソルジャーの効果とか開闢の騎士の効果とかもバンバン使っていけるっていう。あのね、一個言っていいですか、初めからそうしといて。エアップが考えないで初めからそうしよう。で、一個だけ許せないのは、これ、初手使えないんですよ、まだ。これ2ターン目以降にしか使えないんですよ。よくないもう、ここまでインフレ進んできたらさ、別にさ、挑戦士カオスソルジャーの1枚半ですから許してくんないかな。別にそのぐらいなんか、いいと思うんだけどな。ひたすらにね、なんか初手でハンデスをね、警戒してるんですよね。多分挑戦士カオストルジャーを開闢と宵闇を儀式素材にして出すと一応判別ができるんですよ、先行でもね。まあ、それをなんか警戒してるのか知らないけど、ちょっと頼むからさ、これ初手で儀式できないと、なんだかんだ先行で、まあ要は先行とか相手の攻撃を一回受け切るなんかそのギミックをデッキの中に用意しないといけなくて、結局デッキちょっと熱くなるんですよ。余計なカードいらなくなるんですよね。まあ、今回で言うと、まあ、どういうカードを入れてるかっていうとね、まあ、デッキ見ていただいて分かる通り、やっぱこれですよね。ネクロスね。センジゴットと、やっぱり、相性が、まあ、センジゴットっていうか、まあ、マンジゴットないから、デュエルリンクスの場合は、もうセンジゴットでサーチしてくるしかないんだけど、儀式モンスターを。まあ、センジゴットと一番相性がいい防御札なんですよ。これ、ブルーネクのネクロス。これ、ブルーネクネクロス持ってきて、で、これ捨てると、バリキルスのおじさん持ってこれるんで、このおじさんがね、手札から、墓地送って、ネクロス除外捨てると、墓地の、バトルフェーズ強制終了できるんで、まあ、これが一応ね、先行取っちゃった時の、回答札になってますんで、まあ、これを一応入れました、今回は。で、ギミックはまあ今まで通りとあんま変わってないんだけど、これデッキ外から今回、儀式持ってこれるんで、まあ、儀式魔法は2枚くらいでいいなと思ってて、で、一応ね、カオス、フォームちょっと散らして入れました。これなんでかっていうと2体出るんで、ワンチャン上振れると2体出るかもしれないから、カオスフォームどっちも出せるように入れました。で、挑戦士の、砲火で1体出して、まあ、カオスフォームでもう1体出すみたいな動きも、まあ、たまにしていけますという感じですね。はい、そこらしくなっちゃった時とかのためにね。はい、で、対象に取る効果が多いわけですよ。結構ね、ハーピーとかね、ああいうカードっていうか、ああいうデッキに対して、まあ、デモリッシャーとサンダードラゴンの相性がかなりいいので、まあ、ここは、安定して入れといて、まあもちろん開闢宵闇ができるようにこれ入ってる。で、今回はこの開闢の使者をサーチできるようにこいつ入れました。ガイアソルジャー。これ挑戦士が破壊されると暗黒士ガイアモンスターを特殊召喚できるんですけども、手札墓地デッキからこれ出てくるんですよ。で、こいつ自身をリリースすると、ガイアソルジャーリリースするとレベル7以上の戦術力持ってこれるんで、これ持ってこれるんですよね。これが強いです、非常に。この動きをしたくてこれ入れました、今日は。はい、レベル8ですし。というわけで早速ね、新挑戦士儀式の力で挑戦士型カオスソルジャー、開闢カオスソルジャーデッキやっていきましょう。デュエルスタンバイ。さあ、お相手の方ペガサスですね。よろしくお願いします。デュエルスタンバイ行くぜ。ペガサス、磁石か。いや、磁石最強らしいです最近ね。なんか
あの非公式大会とかでもなんかえらい優勝を重ねているとかなんとかっていう話をうちのメンバーが聞きましたけど、なんかこのマインドスキャンのなんか磁石がめちゃくちゃ強いという話らしいですよ。はい、うちのリュウの幹部会のメンバーもね、あのずっと磁石使ってる磁石のプロみたいなやつがいまして、まあ、彼もずっとねマインドスキャンの磁石使ってるんですよ、ね、マジで多分オカッペ発信なんじゃねえかな、ちげえかな、まあいいや。ゴルゴニックガーディアンなんですね、はい、ゴルゴニックガーディアンさんはですね、モンスター効果無効にしてくるんですが対象に取る効果なんで対象に取れなければいいという話なんですね、はい、磁石って大体対象に取るあのカードしか入ってないと思うんですよ、ね、基本的に。でブリグナルのネクロスをとりあえずぶん投げます。でバルキルスのネクロスを手に変えていく。これなんでやってるかっていうと先行でやることなさすぎるんで、このピッキーだからあのスキル修正したのはいいけど先行で使えねえから、このスキル2ターン目以降とか書いてあるから、2ターン目以降とかじゃなくて初手で使わせろバカ誰が。とりあえず儀式の使い手挑戦士で、儀式の使い手挑戦士の効果により挑戦士カオスソルジャーを墓地の国、挑戦士のホーガーをデッキ外から手札に加えて、そして挑戦士のホーガーを発動、手札の光属性または闇属性モンスターとそれに対応する、デッキの光属性モンスターを墓地の国現れろ、挑戦士カオスソルジャー降臨。このモンスターは儀式魔人デモリッシャーを、素材にしているため、あれだ、対象に取ることはできない。そして一応破壊された時のために挑戦士の方が持ってきておこう、バートルフェイス。おっと何の点もないぞ、はい、全て対象に取るカードですね、あれは。でカオスソルジャーの効果によってバーンダメージを与えていくと、これマインドスキャンなんですけども、相手スキル、マインドスキャン意味ないですね、こっちセットカードないんで、はい、あの魔法トラップで守ってる場合じゃないんで、このデッキ対象に取んねえカオスソルジャー多分めっちゃ強いと思うんだけどこれ、相手まあベルセリオンで相打ち取ってくるくらいだと思うんですけども、まあ混沌の死じゃないんでちょっと一応相打ち取られちゃうんですけども、はい、相打ち取ってきた場合、相打ち取られた後にあのガイアソルジャーが出てくる、カオスソルジャーが破壊された場合暗黒騎士ガイアソルジャーが飛んでくるっていう超絶かっこいい動きができるかもしれません。いきましょう、まあ、とりあえず墓地の国と、はい、ああはいはいはい、で、はい、除外して出てくると、はい、いやあるやん、モンスターをバトルだよね、はい、殴ってくるしかないと、対象に取れないんで、まあこれは別にいいんじゃない、どうせ除外できないじゃない。でカオスソルジャーの効果発動、破壊された場合暗黒騎士ガイアソルジャーを特殊召喚、ガイアソルジャーの効果発動、ガイアソルジャーの効果によりお前守備表示になってもらうぜ、一族の結集、あやべやべ、それはね止めざるを得ないから、それは止めざるを得ない、ちょっとおじさん投げて墓地からブリーダーのネクロスを除外し、バルキュルスのネクロスの効果によってバトルフェイザー強制終了させます。はい、酔いやめました、あなんか何も光んねえ、やった、とりあえずカオスフィールドの効果を発動、カオスフィールドの効果により、もう一発調整士の方がですね、これとりあえずやられた後のこと考えてね、ひたすら調整士の方が持ってきておいて、まあ、2体出せるときだけ、カオスソルジャー持ってくるみたいな感じの動きでいいと思います。はい、でとりあえずこのガイアソルジャーの効果によって、海壁の騎士カオスソルジャーっていう最強モンスターが、降臨できますので、とりあえず挑戦士の方がを使い、挑戦士カオスソルジャーの最強効果、まあでもこれは対象に取れないよりもシンプルに除外して後ろ踏みに行った方がいいのよ、これ先にあれだったかな、これ先にあれするよりもこれこうやってやんないと、あの海壁の強さがいけないんですよ、その伏せカードないんだ、はいはい、で挑戦士カオスソルジャー降臨、モンスターツインテールお化けを儀式召喚、あ何も光んねえマジか、挑戦士カオスソルジャーの効果発動、海白の騎士の効果によりお前のフィールドのモンスター1体をゲームから除外させてもらう、ちょっとモンスターのコストの方がいいんだよな、戦時ゴッド召喚、戦時ゴッドの効果発動、戦時ゴッドの効果によりカオスソルジャーを手札に加えさせてもらう、これあれだったな、あのカオスの儀式で終わったの、まあでもあカオスの儀式持ってくれるか、海白の騎士と宵闇の騎士をゲームから除外し現れろ
カオスソルジャー開闢の使者、そして開闢の使者のモンスター効果発動、開闢の開闢の騎士の開闢の騎士と宵闇の騎士のモンスター効果発動、宵闇の騎士によりも、儀式モンスター、そして開闢の騎士により儀式魔法を手札に加えさせてもらう。ちょっと後ろ怖すぎなんでエネアードで割りに行きましょう。エネアードで割って、あ待って、あはあ開闢の効果使うの忘れた、開闢の効果使うの忘れたけどエネアードが強すぎてそんなことは関係ない。あ今一応出せたからまあなんとかなるか。第3打者、さあお相手の方ユーヤ、ユーヤなんかだいぶ安定してきて連勝を重ねられるようになってもきたんで、まあ勝率的には多分 50% くらいかなという感じしますけど、まあ、相手はやっぱあの薄くできるんで強くなりましたね。強くなったっていうか安定感が増したっていうか、まあ、やってることは変わんないから今までと挑戦しかオストルジャーデッキだけど、まあ安定感がちょっと上がったので、まあ、だいぶね儀式があの安定するようになったので、まあ強くなったかなっていう相対的にね見て、はい。でバルキルス君がダイナミスト、オッケー、ダイナミスト君はバルキルスのネクロスで頑張ってもらおう、バルキルスのネクロスでなんとかして頑張ってもらって、バトルフェーズをあの強制シールさせる効果を相手は無効にできないんで基本的に、はい、はい、はい、オッケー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 、いいだろう。とりあえずあのスピノス君の2502回ダイレクト対話拒否できね、はい、このデッキもこのデッキもやってることそこそこ頭おかしいけどね。これなんかスピノス君のさこの2回2502回殴ったら勝てるみたいなこの効果、ね、これ絶対おかしいと思うんだよね。明らかに対話拒否、明らかなる混沌の人来た、混沌の場来た、混沌の場、混沌の場か、混沌の場発動か、混沌の場発動、混沌の場発動で、カオスソルジャーからのエースと戦時ごと召喚したら添えなくなるか、シンプル儀式が、シンプル儀式、シンプル儀式、挑戦士2回効果、あーでもあれか、どっちにしても今あれだったな、カオスソルジャーこっち送ればよかった、あちょっとミスったな、まあいいや、挑戦士カオスソルジャー、はい、宵闇効果で除外する、そっかそっかそっか、戦時ごとしかないもんな、まあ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 でもしょうがないや、これで挑戦士カオスソルジャー、今かカオスソルジャーこっち送っといたらよかったか、完全にミスったな、とりあえず、選択して相手を除外する効果、選択して相手を除外する効果、これは多分破壊してくる、あーと無効にしてくるでしょう、はい、OK ですね。で完全でスキル発動、これ順番逆だったな、これ先にこっち打ってからだったらこれ多分あれだったな、この挑戦士の転生の挑戦士か、転生の挑戦士言ってた気がするな、まあでも効果付与されないし別にいいか、召喚条件無視し出せるんだもんね、これね、儀式モンスターでもね多分ね、こうして効果転生の挑戦士って俺使ったことないけど、これあれ儀式モンスターも出せんの、出せんねん多分、これ今だから順番に出たって言われて、とりあえずこれ、破壊耐性が得られると、ただスピノス、さすがにスピノスと手が1枚では何もできないでしょ、これダイナミスト、チャージだったとしても、よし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 、ちょっとプレイングミスりましたけども、やってることは強いです、はい、もみっき、さあお相手のことはこのように2人はいりません、あちなみに僕ブラックマジシャン使ってないですブラックマジシャン全然使ってなくてごめんな、パンドラすまんな、ブラック、うわナビゲートありそう、ブラックマジシャン全然使ってなくてごめんな、マジシャンズナビゲート、ほう、そこで出すんだ、もう早くねえか、ブラックマジシャン特殊召喚、はい、はい、誰やお前、お前誰や、誰やねんモンスター来た、封印師名声誰やねんお前誰や、魔法封印の呪符何それ、封印師名声が自分のフィールド上に存在する場合にこのカードを預けて、このカードが
フィールド上に存在する限りフィールドの魔法カードの効果は発動できず、フィールド上の魔法カードの効果は無効される。え、自分自身が自分のフィールド上に存在しない場合このカードは開始。強っ。え、全部、え、全ての効果無効になるの？マジだ、無効になってる。やばい。え、これ儀式は持てないのこれ。嘘でしょ、これやばくね、これ。これはちょっと一回サンダードラゴンの効果使う。でサンドラ効果で2枚手札に加える。でこれの儀式は売ってるんです？売ってない。やばやば、このデッキもうデモリッシャービートでしょじゃん。殺す、くたばれ名声モンスターで攻撃だ。うわどういうデッキこれ、ちょ理解不能なんだけど、ちょどういうデッキこれ、どういうこと。封印師名声ビートに負けたんだけど。